エアコンと扇風機を組み合わせて使うことで、室内を快適に冷やしながら電気代を節約することができる。具体的には、エアコンの設定温度を通常より2、3度高めにし、エアコンの吹き出し口付近に扇風機を設置する。冷気を部屋の隅々まで行き渡らせることで、部屋全体を均一に冷やすことができます。扇風機の消費電力はエアコンに比べてはるかに小さいため、電気代が減る。たったこれだけのことで、快適な室温を保ちつつ、電気代を大幅に節約することができる。ぜひお試しを。